清涼飲料水の CM にできそうなカット。ぼっちちゃんの家、学校からめちゃくちゃ遠いらしい後藤の家、よくに時間もかけてきてくれたね。クラッカー待機してる。あ、距離感測れてないやつだ。流れるように距離の設定が出てくる。やっぱり山田ってクズだよな。俺は北ちゃんの将来が心配だよ。北ちゃんはダメな男に引っかかりそう。何この横断幕、この垂れ幕恥ずかくないんか。女の修学旅行ぐらいでしか見たことない。パリキぼっち、フルアーマーぼっち、ぼっち嬉しいんだろうな。なぜ2回目打った。北ちゃんとにちかちゃんが優しい。半熟マンゴー、いい加減それ捨てろ。部屋がヤバすぎる。いろいろ間違ってる感がすごい。どんだけ準備に時間と金をかけたんだ。でも俺はこんな飛脚グッズを変えたぼっちを褒めたい。確かにロックしてる。幽霊をロック。あー、写真バレた。見てしまったね。妹だ。さすがにあの写真大量に貼ったままはまずいという判断はあったのかと思ったら、そんな理由じゃなかった。原作よりいろいろと悪化してて草。なぜそのコップをセレクトした。よく家に3人分のグラスあったな。妹ちゃんクロマニヨンズ好きなんか渋いな。二人ちゃんコミュ力高い。姉の5000倍コミュ力のある妹。おいいぬ、地味変がっつりおっぱい触ってる。5歳の妹に土下座する女。姉の姿か、これが。グッズの売り上げは収益。物販なんてそうそう売れないぞ。まだつけてるのかい。そろそろメガネ外そう。妄想を疑われている。お母さんひどい。イマジナリーフレンド扱いは草。親が辛辣で泣いちゃった。ぼっちちゃんのトラウマが、青春コンプレックスが刺激されてる。日本インキャラ協会調べなら信頼できますね。ちなみに日本インキャ協会は一応存在はする。唐突な実写クレイアニメ、またトリッキーな演出を。実写パートのクオリティ高すぎて草。このためだけに一人フィギュア作ったのか。体育祭がトラウマなのわからなくはない。お父さんがバターになっちゃう。溶けちゃいましたね。この現象を熱いで終わらすな。めっちゃ売れてるらしいキララマックスだ。ピックついてんだ。買おうかな。でも使っちゃうとハゲるからな。売り切れてるぞ。発売日には売り切れてるから再販して漫画タイムキララマックス。急に世紀末。ずっと4対3なのがじわる。本当にいる、じゃないよ。初ライブのチケット飾ってるのいいですね。いつもの作画崩壊。マータヒロインがしてはいけない顔をなさってる。唐揚げで復活するのかわいい。母が戻し方知ってるの家族なんだなって思えていいな。ちなみにお父さんの声優さんはリアルに料理上手です。妄想か幻想。写真があっても信用されない。加工を疑われてるの地獄すぎるだろう。レンタル友達、さすがにそこまで疑うのはひでえ。親のぼっちちゃんのイメージがひどい。そんなことイメトレするなよ。接客してるって聞いた時の驚き具合そう。っていうか親の前でぼっちちゃんって言うなよ。家でも疎外感を感じてしまうぼっち。ホームなのにアウェーじゃねえか。なんでこんなにぼっちだけゴリ触りなんだ。ツイスターやったの。なんでツイスター省略したん。カバーワークス唯一の汚点。またパリピモード。自分のテリトリーだからちょっと強気なぼっち好き。だせ。た
まに見かけるよくわからんエイジの T シャツ、中学生男子が好きなやつだ。ぬるぬるぼっちちゃん、その自信はどこらから来たんだ。圧に弱いごと、これは宗右家のぼっちちゃん。誰だこの美少女、かわいすぎない。実はめちゃくちゃ美少女のぼっち。素材はいいんだよ素材は。ドヤ顔にじかちゃん好き。にじかちゃんがなぜか後方で腕組み彼氏ムーブしてる。ジブリ感ある歌が。追い直しかっぽいぞ。なんすかこれ。顔をさらされた急激なストレスでしおれるぼっち。薬業神か何かか。ぼっちちゃんが消滅した。ナメクジか何か。全員死んだ。本当にナウシカじゃねえか。呪い言われとるぞ。ごと影キャが映った。ぼっちウイルス、かわいすぎてごめんなさい。ひたちゃんの自己評価高くて笑う。珍しく量がツッコミよ。でもこれもどこか文化祭 T みたいなセンスあるよな。この T シャツがリアルにグッズになるところまでは見えた。ニジカちゃんとの距離感だいぶ縮んだね。ぼっちちゃん、それは後藤一人が肺に入ったからでは。ご近所になったから思考を読めるようになったのかな。イベントが台風の危機にさらされるのアニメあるあるやん。夏の天気は気まぐれだからね。言えたじゃねえか。めっちゃ成長してんなぼっち。ぼっちちゃんもライブを楽しみにしてるんだな。現実は非常である。台風もライブ見たかったんだろう。てかぼっちはライブハウスまで行くの大変じゃね。サブタイガアジカンじゃない。予告だけでなんかゾクゾクっときた。サブタイガタイトルな回は神回。ただ家で遊んで T シャツのデザイン決めただけなのにすごい満足感だ。アニオリでここまで面白い話が作れるのは普通にすごい。まだ一巻分終わってないとか内容が濃いね。友達訪問を妄想と疑う母、レンタルではないかと確認する父、キタちゃんを早々に奪っていく妹、親からの信用を考えれば前回ノルマ達成信じなかったバンドメンバーなんて可愛いものなんだ。こんな明るい家族に囲まれて育って、なんでぼっちちゃんだけ今の感じになっちゃったのかマジで不思議。美少女だらけでぼっちパパが何気に羨ましい。寮外た方が面白いのになんで来なかったのよ。下北沢から金沢八景まで1時間半近くかかるから遠いし、電車賃も往復で1000円以上もかかる。金銭的に山田は来れないな。薄暗い部屋で地味変の黒目がなくなるの地味にこだわり感じたわ。座り方が男っぽい。にじかちゃん何か笑い。にじかちゃんの油は何かドキドキしましたね。身近の性格的にぴったり出しまた広げてる感じが良かったっすね。キャラ設定を考慮して座り方を使い分けてるスタッフは有能。ぼっちちゃんいよいよ本当に人間やめてて笑った。何考えてるかわからないし、うまくやらないと胞子になったり溶けたり爆発資産するの怖すぎる。いろいろな疑問はあの部屋が呪われているという解釈で自分を納得させた。 T シャツデザインはスローループのアニメのゲストで登場したシーンの時にもこの T シャツ着て登場だったんですね。何かぼっちちゃんに直に話しかけられて本当に良かったなって思った。アニメ勢は来週覚悟しといた方がいい。絶対泣くから。台風でピンチ。ぼっちちゃんどうやってここまで来たんやろ。バンドマンに理不尽はつきもの。経験者かな。店長がふさぎ込んでるの大好き。お姉ちゃんもめっちゃへこんでるじゃん。やっぱりしつこんじゃん。山田低気圧でダメになる。みんなの低気圧だと眠いよね。わかる。変身マンク、セーラームーン感、そのメガネ常時持ってるん。ベタな酒かすベーシスト、いきなり酔いすぎ。腐
臭そう。完熟マンゴーの段ボールまだ生きて段階。手が出てるだけ進化してる。マンゴーガンダム。完熟マンゴーマーク2。なんだかんだで結構来てくれてる。知らない興味ない。いきなり辛辣だな。フェスあるある。こんな時パリピな孔明がいてくれたら。MC 北ちゃん。今考えたらこのバンド MC できるやつ2人しかおらんやん。ぼっちがやったら爆発しそう。ライブ来た。みんな頑張れ。なんかテンポがおかしい。なんかずれてますね。すごいバラバラじゃん。下手の表現すげー。似てない。ライブの様子が妙に生々しい。リアルすぎて心臓が痛い。さすがに精神的に影響しちゃってるか。歌ってるときスマホ見られてると辛いのわかる。聞こえるところで言わないであげて。これはめちゃくちゃ辛い。ぼっちちゃん来た。頑張れぼっち。かき鳴らせ。ひとりちゃんかっこよすぎ。ここに千夏と山田がアイコンタクトしているのめちゃくちゃ好き。ぼっちちゃんギターソロから新曲来た。ギターソロから流れ変えるの上手すぎる。ここ原作でもめちゃ良いシーンだったけどアニメの演出めちゃ良いな。アングルが素晴らしい。ぼっち視点でギター見下ろすのいいぞ。空気変わっていってるな。観客顔上がってる。一瞬映るぼっちちゃんの顔かっこいいな。ぼっちちゃんやればできる子。音だけでなく映像でも引き込まれる。こういうものは久しく見た。店長のドヤ顔かわいい。店長のドヤ顔隠し撮り。いい顔だ。虹夏ちゃん笑顔いい。3曲目はカットか。いつの間にかライブ終わってた。ステージ上でもやべえやつだった。昔は酒しぶき飛ばすボーカルいたな。顔面踏んでもらったというパワーワード。顔面踏んでもらって喜ぶのか。ひろいきくり最強伝説すぎる。ロックを理解していない北ちゃんかわいい。ロックといえば大体の機構は通る説。死んでる。燃え尽きてる。パトラッシュなのか情なのか。とりあえず写真撮るの陽キャだ。何が楽しいのって聞くのもやめとけよ。星華さんが解けた。姉ちゃん持ち寄りなんですね。カフェの呪文だ。スタバへの偏見がすごい。人を頼む女子高生。人は渋すぎる。急にアニメが変わったな。うるさい。俺は女子高生がイチャイチャしてる作品が見たいんだ。デビュー考えてるんだ。この年でプロ志向なのはすごいよな。今日の実写パート。ノルマ達成。ゴリ触りに営業は厳しいよね。後藤はまず就職できないだろ。いい加減にしろ。先々週も見たな。こいついつもストゼロやってんな。ストゼロの風評被害よ。もはやいつもの発作呼ばわりされるぼっちタイム。ぼっちちゃんには悪いけど、やっぱぼっちちゃんのネガ妄想パートは映像含め面白いぜ。紙ヤスリ。紙ヤスリで整形するのか。顔面修正失敗してますよ。学園ハンサム。ヘルシェ行くやの。もはやぼっちが人間扱いされてない。ぼっちちゃんの身体って何なの。スライム。ひたちゃんまで顔面崩壊。ぼっち菌吸ったら顔面崩壊が伝染するの怖すぎる。ひたちゃんが壊れた。確かに変な名前ではある。たまにはいいことを言う酒かす。酒さえなければ普通にいい人なんだけどな。黄昏にじかちゃん。恋愛ゲームみたいなシチュエーション。あ、バレた。まあさすがにバレるか。ジャージも一緒だしね。重すぎる過去。急に胃もたれしそうな話が来た。この若さでライブハウス経営って思い切ったな。スタジオ作る予算はどこから出てきたんだろう。
これは本物のギターヒーローだな。惚れちゃうよね。よく言った。ここがターニングポイントだな。ちゃんとした夢を見つられたんだね。と思ったら違った。高校中退が本当の夢だろう。主人公の夢が高校中退なの、本当おもろい。タイトル回収来た。鳥肌が立った。タイトル回収からのいつもと違う曲は最終回なんよ。身近のソロ曲、この流れで虹夏ちゃんボーカルはズルですわ。水着会か、水着会なんだな。江ノ島はやめろ、ぼっちには無理だ。次回、ぼっちまたシス。良い最終回だった。間違いなく神回。ぼっちの覚醒くっそかっこよかった。そうだよ、ぼっちちゃんは主人公なんだよ。普段の気候で忘れるところでしたね。求まれていたもの全部出してくれて、ほんと泣きそう。映像化のために変えてる部分がほんと理解度高いよな。映像への落とし込み方が神が勝ってる。ギターと孤独を聞き慣れてたから、今回の演奏がめっちゃずれてたり声量足りてないの分かって面白かったな。下手バージョンをアルバムに収録してほしいな。ぼっちちゃん、打ち上げですら店長に注文聞かれた時とアル中に話しかけられた時以外全然誰とも話してないのな。ぼっちが壊れて作画崩壊するたびに北ちゃんと亮が直してたんだな。今回は北ちゃんの方も崩壊しちゃってたけど、最初はなんとか乗ろうとしてくれてたファンの2人が曲の終了あたりには冷めちゃってる描写がうまいな。このあたりはアニメだからできる演出だな。これ触りだからバンドメンバーに言いたいことを言葉で伝えないでギターで伝えたってのがすごくいいよね。ぼっち ED あるのかな。なんか12話は特殊 ED になりそうな気がする。青春コンプレックスがある意味ぼっちのテーマソングな気もするし、わからないな。店長バンドやってたの。オタクたち、今すぐ原作5巻に収録されている特別編を読め。結束バンドは見た目こそ安っぽいけれど頑丈でなかなか切れない。ぼっちたちもそういうバンドになっていってほしい。おにじもありだな。他に何かあるのか。おきたなんだよな。急に最終話みたいな雰囲気で焦った。っていうかエンドロール式の ED は最終回のこと考えて寂しくなる。打ち上げの居酒屋でおっさんが頼んでいたのは生じゃなくて中ホッティの瓶を外氷の入った焼酎を当たっている。最近海外でも人気出てきたらしいね。海外でキララ作品が人気集めるの珍しいね。この作品はここからですよ。今日が第1話みたいなもんです。家族勝手に入ってくるのか。押し入れ引き卒業したんか。今日は何もない素晴らしい一日だった。まあ夏休みなんてそんなもんだよ。予定は空けてある。普段空いていないとは言っていない。自分からいざない。漢字は辛いよ。優しさから来る悲劇やな。虹夏のアイコンアホケで草。このアイコンいいね。今日はもう遅い。ご飯の前。明日から本気出す。この姉妹はやっぱりてーてー。ひたちゃんだけ格が違う。パリピやっとる。急に何か始まった。突然の科学番組。何見てんのぼっちちゃん。ガチで暇な時宇宙の動画見るのあるある。宇宙の話を聞いてると自分の存在が小さく感じられて良いよね。ぼーっと YouTube 見てたら一日終わるのみに覚えがありすぎて辛い。しんどる。冒頭だけで2週過ぎてる。妹はいつも姉を殺しに来る。ナチュラル畜生ごとを2人。オーラがすごい。過激オーラ出てる。サンバを踊り始める。蝶々が不安定すぎる。割といつものだな。お姉ちゃんナイスフォローすぎる。いつ
つでも家にいてすごいなと思いました。ふたりちゃんエグ、子供の残酷さがつれえ。星華さんも影家の姉だから似たような経験ありそう。誰も遊んでいなかったのである。結束してないバンド、影家に海はあかん。水着界じゃない海に意味はないです。およそキララ主人公がする顔ではない。イマジナリーカップル、ギターにすら彼女がいるのにお前たちと来たら、はあ、トロピカルフォーエバー。ひたちゃんに介護は任せた。こいつらをしつけやがった。小田急ドアチャイム、しっかりとドアチャイム小田急っぽいやつで笑った。一夜漬けでこなせるのか。テスト会エピソード微妙に消化したな。これテスト会カットだな。主人公が会話に参加しないアニメ。出てはいけないような色の液が燃えてる。片瀬江ノ島再現の竹江直井。片瀬江ノ島駅はなんでこんな形なの。片瀬江ノ島駅はオリンピック特需を見込んでリニューアルした。改めてぼっちちゃんがジャージなのひどい。張り気だ、はあ、スター団の下っ端が勝負を仕掛けてきた。お前も同じようなグラサンしてたやろ。やめろ、ぼっちをいじめるな。爆発資産、お父さんまた死んじゃった。ぐるぐるするな。画面端でチューチュートレインするのやめろ。エグザイルやめろ。未だにウェイケイイコールエグザイルなのか。エグザイルは日本の有名なダンスグループで、彼らが踊るチューチュートレインという体をくねらせるダンスは昔若い人たちの間でとても人気がありました。中の人たちも食べてたタコせん。タコせんめちゃくちゃリアルやな。タコをプレスするなかなかエグいやつ。一トンの力でプレスされるタコの気持ちを考えたことがあるのか。ぼっちは食べ物で正気を取り戻すんだな。ぼっちちゃんが珍しく可愛く映ってる。ぼっちは上向きなら顔が良い。ぼっちザロック、カン。タコ戦でクライマックス迎えるぼっちちゃん。この作品は何回最終回やるんだよ。ひたちゃんが発光してる。そんなに階段登りたいのか。コミュ力はあるけどインドア趣味なにちかちゃん。結束バンド基本的にインドア派なんだよな。両先輩パリキサングラスで草。珍しく量がボロボロなシーン。そこでエスカーの出番なのです。結構値段するけどね。ベースどこから持ってきた。いつになく必死な山田。山田史上一番萌え出てる。また借りたのかよ。まだ返してないのか。山田ほんまくずで笑う。謎のハイテンション、無理してる笑顔。なんで陽キャみんなそのサングラスかけてんだよ。スタッフの陽キャのイメージそれでいいのか。カップル見てからにちかが露骨に冷めてるのおもろい。バンドマンなんてインドアマンだからしょうがない。流れるように無銭飲食。どんどん借金してる。なんでぼっち限定でたかるんだよ。ぼっちちゃんのアイスが生き物として舐められてて草。ぼっちちゃん弱、そうはならんやろ。お父やむちゃ一人、やむちゃしやがって。またしても弁財天。ヒロイと出会ったのも弁財天。邪念がすぎる。金も名声も欲しいのか。ここで富に飽き足らず名声も求めるのが承認欲求モンターのぼっちらしい。急にボキタが強くなってきたな。ボキタ供給助かる。ボキタ過剰摂取で死にそう。筋肉痛、うん。このインドア文化祭会来るか。バンド系の作品といえばやっぱ文化祭だよね。最終回は文化祭かな。新エンディングムービー、めっちゃ可愛いイディやん。映像シンプルだけどいいね。アフターダーク、マジかん。アフターダークってブリーチ派メンヘンの主題歌じゃん。
編集背筋が凍りつくほどかっこよかったギタリストはどこに。夏の江ノ島行って水着がないだと。ハイテンションの北ちゃんもそうだったな。虹夏ちゃんですら途中でついていけなくなって上り階段や帰りの電車ではお疲れだったし、陽キャは体力があるからな。山田がアイス台すら借りてて草陽、さすがに擁護不可能なひどさで草。まだまだ山田株は落ちるぞ。頑張れぼっちちゃん、店長を交えてしっかりと全額返済をしてもらうんだ。北ちゃんは全力で引っ張ってくれる介護、みじかちゃんは優しく手を差し伸べてくれる介護、山田は将来クズを対処できるようにする教材、友達と遊びたいけど自分のプランで満足してもらえないのが怖いから自分から誘えないの分かり味が深い、逆に幹事役をやってもみんな無理して付き合ってくれてるんじゃねと不安に襲われることがある。にじかちゃんが洋のものなんだけどインドア寄りというバランスが面白いな。きたちゃんが山田の本性に気づきつつあるね。頭振ったらカラカラ音がするのは笑った。前の ED のカラカラが印象変わった。この作品、演奏の才能が高ければ高いやっこほど社会不適合者になってない。エスカレーターで上がったのに筋肉痛になるぼっち弱すぎる。実際に行ってみたらわかるけど、江ノ島は思ったより高低差あって、上りでエスカー使ってもトータルで結構歩くんだわ。普段見ない笑顔のヨウさんと一緒に笑顔のぼっちちゃんに、にじかちゃん自撮り写真よかったよね。ぼっち家族がまた合成を疑いそう。前回ボニジだったからここからボキタを上げていく流れですね。なお山田、キタちゃんはこっから最終回まで猛チャージかけるから見とけよ。早速文化祭か。誰だよお前。今の後藤ですの言い方腹立つな。どんな高校だよ。あ、これ絶対妄想だ。よだれをジャージで拭くなよ。まったくしょうがないな。洗っておくから早くそのジャージをこっちに渡して。ぼっちのメイド姿だとメイドやるってだけで吐きそうになるな。戦力外すぎるのところのメイド服のイメージなくなってるやん。女子の惚れちゃうかも。で決意をするごと、さすがは承認欲求モンスター。他のメンバーに相談せず勝手にバンド名で応募するクズ女後藤一人。ぼっちちゃん頭悪いけど字は綺麗だね。無意識かよ。キングクリムゾンの攻撃を受けたぼっちちゃん、またまた死んでる。知らない天井。シンジ君、後藤一人もエヴァとか見るんだ。こっそりキスとかしてそう。ブルートゥースイヤホンしてるの北ちゃんだなって感じする。落ち着いて聞いてくださいの構図に見える。ジャージの中そうなってたのか。ぼっちちゃんがジャージの前開けてるの結構珍しくない？言葉に殴られてる。ジョジョ4部で見たなこれ。シャミ子、なぜ魔族がこんなところに。シャミ子とは同じキララ作品の街角魔族の主人公で、この MC と同じ声優である。ぼっちちゃんだけ温度差ありすぎて草。名前くらい覚えてあげてよ。マジでそうなりそう。なんでそんな辛い妄想できるの。マータ死んでるよ。いちいち死なないでください。ナチュラルにゴミ箱にイン。なんかこのシーン好きだな。一応店長と相談できるぐらいの中にはなったのか。相談できるくらいには成長していて嬉しい。参考にならねえ。ろくな大人がいない。 TA さん、まさかの最終学歴は中卒だった。やっぱり山田はやべえ。山田のこういうとこいいよな。強がりだった。トラウマになってるじゃん。よう意外とメンタル弱くてかわいい。転がるぼっち。頭を打ちつけることに何のためらいもないの怖い。 JK ローリング。ぼっちあるある。 T
ギリギリでやめる。夜だといけそうだけど次の日になってダメになるのあるあるよぎる。後出しておいたからね。これは作画崩壊なのか。顔面が崩壊を通り越して芸術作品になる女。顔の崩壊バリエーション多いな。名画家まで抑えてるのか後藤七な変化。こんな CM の入り方は嫌だ。今日3回目の死亡。ライブハウスに棺桶持ち込むな。北ちゃんが罪人になってしまった。北ちゃんバンド初めてから変になったよね。うわ出た、あの虹夏ちゃんが冷たい。何やらかしたんだよお前。シャワー借りるのはいいけど家賃は払えよ。電車賃返してないの普通にクズだな。山田お前もか。不覚にも猫耳なのが可愛いと思ってしまった。新宿駅でギブアップしたくなる気持ちわかりすぎる。人が多いし迷いやすいしで最悪だからな。え、この駒を出すの。てっきり登場するのは2期からだと思ってた。怯えてるにじかちゃん可愛い。にじかちゃんの顔がピエン。にじかちゃんも割とコミュ弱だからな。なんだ心が乙女のただのおっさんか。すごいフレンドリーじゃん。天城サリーさんのお声だ。よい。天城サリーの声って一瞬でわかるから強いよな。日本に在住するアメリカ合衆国の女性声優で、デジタル声優アイドルグループ7分の22のメンバー。カリフォルニア州出身である。スローループ。スローループの日よりちゃんと小春ちゃんのストラップ。スローループで結束バンド出たお返しかな。オタク特有の早口いるよな。どの界隈にもいる子さんぶるやつ。一番嫌われるやつな。ベースボーカル、ベースボーカルはかっこいい。ベースボーカルってクソ難しいよな。サイケデリックな映像表現のライブシーン。サイケデリック感すげーよく出てる演出だな。酒癖悪くなければ普通に良い人すぎる。ここで誰かが止めていたら。緊張をごまかすための飲酒はアル中まっしぐらやぞ。高校生が酒でドーピングはダメだろ。でも完熟マンゴーには頼ったよね。山田が何も頼んでないのかわいそう。結局ダメなベーシストに引っかかってるにじか。にじかの将来が心配だな。文化祭でオリジナルやるのすごいな。でもオリ曲なら多少ミスっても素人相手にはバレないって利点もあるぞ。わざと出したの。ここで正直に謝れる北ちゃんは偉い。文化祭を楽しみにしてるぼっちちゃんが見れて嬉しい。ぼっち強くなったな。ぼっちちゃん消えた。さっきの感動を返してくれ。ようちゃんのくずっぷりときたちゃんの良いこっぷりが見れて楽しめた。ぼっちちゃんのためを思って養子を出したきたちゃんの熱意が伝わったわ。きたちゃん最後なん言おうとしてたんだろう。だって後藤さんはの続きが気になる。本当はすごいんだものみたいなことを言いたかったのかな。前回の江ノ島会でそんなこと話してたし。お父さんの凄さを学校のみんなに分かってもらいたいって完全な彼女の発想じゃねえか。マジで北ボ始まったのかいいぞもっとやれ。ヒロイが昔は陰キャだった告白した時、漫画だとギャグコマだったのにアニメだと感動路線になってて笑った。スローループ10話でボザロ、ボザロ10話でスローループ。これは狙ったのかな。原作ではキーホルダーではなくもうちょっと後の登場でちゃんと本人たちが出てくるからそうなんじゃない。そういえばなんで互いにゲスト出演してるんだ。作者同士が仲いい。一緒に生配信とかしてるし。自分では中退したがってるくせに学校側から退学処分食らうのは恐れてるのかよ。言われてみれば確かに。今日の山田への対応を見てにじかちゃんが心配になってきた。しっかりしてそうでにじかが一番詐欺に合いそうなタイプ。
シングルマザーになってそうだな。このファミレスシーン闇が深いよな。軽食を食べながらみんなでお話ししようってところなのに、食べるのに時間がかかるハンバーグとライスを頼むところが陰気やな。お父さんらしいわね。チーズがトッピングされてたら完全なる影キャだったな。ひたちゃんは絶対にインスタグラム用に頼んだだろう。文化祭ライブで締めだと思ってたけど展開早いな。どのエピソードが最終話なんだろう。次回文化祭で最終回がギター買う話プラス2人がライブ見に来る話で収まり良いんじゃない。本来は勉強会で山田の見せ場あるのにカットされて残念。勉強会は2期でやってください。軒並みモブ可愛いぜ。やっぱり良いアニメはモブも可愛いんよ。ぼっち、もてなせ。開始1分でわかる山田のクズさ。ぼっちちゃんが行方不明。ぼっちちゃんは断れないよな。言えないから陰キャなんだよね。ダーウィンが来た。パロディネーム考えたやっこ天才やろ。大丈夫、この名前怒られない。ダーウィンが来たとは日本で放送されている世界の生き物を紹介する番組です。ダーウィンが来たとタイトルロゴまで似せているので怒られないか心配です。そりゃあかん。マーク、なんでそのマーク使ったの。いや、それ R18 マークなのよ。ぼっち人形かわいい。ちょっと石の裏探してくる。じめっとした場所にいた。さすが北博士、髪留めが溶けてる。やっぱりアレゼリーじゃねえか。半年更新してなきゃそりゃな。うん、この承認欲求モンスター、完全に依存症だな。ネットの居場所がなくなるのは充実してる証拠だぞ。ゴミ箱とかタンクの中だからそんな汚いのか。探す場所鬼畜すぎてくさ。ナチュラルに比例な北。連行されるぼっち。犯罪者を捕まえたみたいな雰囲気。腕つかまれてる。手のつなぎ方さ、お化け屋敷ちゃんかわいすぎ。目が死んでる感じが実にいい。めっちゃわかる。お化けにはビビらないけど先に言ってる人の声にビビるやつ。坊ちゃん飾られててくさ。割とマジでなんで。なんて顔してるんだ。ぼっちちゃんがやが未来とみたいな顔でくさ。おい、働けよ。口から変な汁漏れてますよ。なんだこいつら。世界観違うのが来た。世紀末風貌的なやからだな。顔のサイズが違いすぎる。千葉茂さん、こんな変な役に大御所声優を使うな。なんか出てきた。ギター男、やっぱりスタンドなの。これはキラークイーンと同じタイプのスタンド。やはり可愛い。見た目はいいんだけどな。原作だともっと胸出てたろ。虹かたちがパワプロくんみたいなデフォルメになってる。ぼっちちゃん巨乳説は本当だったのか。やっぱりでかいじゃないか。懐かしいネタだな。ホットリミックスごとフィギュア化しよう。原作の1500円ぼったくりオムライスなぁ、ふされててくさ。メイド喫茶でオムライス500円って安いな。お客様は神様は客側が言ってはいけない。お客様は神様とかいうやつはろくなやつじゃないって山田が証明してくれた。この考えを最初に広めたやつは死んでいい。呪いかな。これはこれで需要があるかも。うわ、途端にめちゃくちゃまずく見えてくさ。北ちゃん本気すぎる。魔法少女北の変身シーン、プリキュアですか。どこに作画コスト使ってんの。もう北ちゃんがメイドやれよ。 W 北ちゃんがついにオムライスの味を変えるまでに至ったか。作画が崩れるほど一心不乱にオムライスを食べ続ける山田。北ちゃんメイド服着た。あー、北ちゃんのメイド服かわいい。メイド服にじかやばすぎんだろう。よし、そのままライブ出るぞ。虹夏目が死んでる。ポニョみたいな目視やがって。
ナメクジの立場が。これが結束バンドの解散理由か。ボッチちゃん事実上の戦力外通告受けてるやん。さすがにかわいそう。初期 PS みたいなポリゴン、唐突な物理エンジン、表現方法が自由すぎるのよ。文化祭のシフトで金取ろうとしてるの面白すぎる。勝手に参加して金取ろうとするのほんとクズ。文化祭ってライブとして考えるとなかなかの規模だけど、ぼっち大丈夫か。ここで臆せずに、うん、テイエルの成長したね。山田が言ってることも一理ある。これに関しては多分山田が合ってる。お父さんはすごく、何言いかけたの、どういう感情ですかね。もう早く付き合っちゃいなよ。このシーン最高すぎる。この二人のだらしない姿が良すぎる。マータ妄想が始まったぞ。渋谷の地下通路だよね。想像でもう武道館行ってる。まあでも実際武道館行けそうなくらいには人気コンテンツだよ。半年前までは完熟マンゴーだったのに。完熟マンゴーから人に進化したこと、ぼっちちゃんキングエンジンの使い手だったのか。でもぼっちちゃんなら S 級ヒーローくらいにはなれそう。結束バンド巻いてる。てかこれぼっちの結束バンド取れなくね。他のみんなは取り外す需要に紐残してるけど、ぼっちだけ紐切ってて笑う。チューニングの時間好き。ワクワクしてきた。凄まじい北ちゃんコール。北ちゃん人気の高さよ。地味編、1話になっちまって。地味編は中に入れないから1話なのかな。半1号2号。というか半2人が文化祭まで来るの強くね。こいつは入れちゃダメだろ。学校に酒持ち込むな。最前列にいる知り合いの酒かすは嫌すぎるな。前回のかっこよさはどこに行ったのか。終わりかよー。めっちゃいいところで次回へ。世紀末男子、男子。役名が世紀末男子。でそのまんまかい。君に朝が降る。なるほど、転がるぼっち。で始まって、君に朝が降る。で終わるのか。1話のタイトルとつながって曲名になる感じか。いいな。みんなのメイドが可愛すぎた。ぼっちのメイド服だけ胸元開いてるの誰の仕業なんだよ。よくやった。ずっと楽しみにしてたぼっちちゃんの胸が修正されてる。虹夏ちゃんと北ちゃんのヒンチチコンプレックスがなかったことにされてる。ぼっちちゃんの巨乳にあからさまな嫉妬をする2人のリアクションが面白いのに、ちょっともったいないよな。まだだ、まだ水着会がある。ぼっちちゃんの胸関係は唯一の解約点だと思う。想像図のぼっちの水着やばいな。巨乳ギターヒーローとか超人気出るわ。やっとぼっちちゃんのおっぱいがアニメで見れた。これ最終回総到着余裕だが、マジでどうなるんだ。まさか15分ライブやるつもりなんだろうか。さすがに期待しすぎかな。このスタッフなら余裕でやるやろ。なんで電車の中がほぼ部員だったんだ。2時間かけて投稿してるから早く出てるんじゃない。文化祭は土日にやってるっぽいので、おそらく日曜朝だから空いてたんだと思われる。ほぼ部員なのにぼっちはなぜ立ってたのか。それは人と隣り合わせで座るのが気まずいからかな。ついにツイッタートレンド1、完全に見つかったな。ワールドカップを抑えてトレンド1位はすごいな。カメラ構えて寒涙にむせぶ父ちゃんが面白いと同時にちょっと泣いた。ぼっちの過去からして娘の初めての晴れ舞台だったんだろうな。家族の仲良いよね。ジメジメした石の裏にいるらしいぼっち人形は保護してガラスケースに入れて一日中観察したいくらいに可愛かった。あれ可愛いからグッズ化してほしいね。半一号二号が文化祭ライブやるのどうやって知ったかが知りたい。てかあの二人は大学生くらいなのかな。 S
SNS 経由という可能性もあるけど、北ちゃんと連絡先交換してた気がする。確か2人は美大の学生やで、ひろいさんはよくつまみ出されなかったな。酒粕は自分の性別に感謝するんだな。男だったら 100% 警察沙汰になってた。クリスマスに最終回を放送することでオタクのクリぼっちを回避させるぼっちちゃんの優しさ。24日から25日に切り替わるタイミングで最終話やるんだ。あと1話しかないという地獄、終わってほしくないな。オープニングなし。やっぱりオープニングなしか。最終回、文化祭ライブだ。ひたちゃんぬるぬる、なんかいつもよりぬるぬるしてるな。新曲明るい系だな。普通にバンドアニメしてる。ひたちゃんのニコッにやられた。今の笑顔は反則やろ。ひたちゃんが楽しそうに歌うの好き。後藤頑張ってるな。腕組み。ライブ終わった瞬間に吐きそうで心配。指運びとか作画すごいな。文化祭ライブで校内映すやつ、低音にも合った演出だ。ウィンクいただきました。ひたちゃんウィンクやべえ。同級生のを焼かれてそう。タイトル入りをされすぎんか。タイトルの入り完璧すぎて泣いた。ギターのぼ、後藤ひとりちゃんに今度声かけてください。ぼっちちゃん呼び捨てたから本名が一瞬でなくなるやつ。声かけられたらぼっちはパニクるだろう。ぼっちが爆発しそう。お父さん嬉し泣きしてる。気持ちはわかる。俺も泣きそう。世紀末もいたのか。世紀末モブがペンライト振ってる。連続で新曲、すごく豪華やな。弦が切れた。よりによって本番に。あんだけ酔っ払ってたのに真面目な顔してるのずるいだろう。久しぶりに真面目なヒロイを見た。ひたちゃん、ひたちゃんのギターソロ、ひたちゃんかっけー。8話とは逆でぼっちがひたちゃんを見つめてるね。ぼきたはやっぱり最高だな。やっぱぼきたよ。鬼コロっていうか、ステージに鬼コロの空き瓶転がすなよ。カップ使ってボトルネック、それでボトルネックにするの天才すぎる。全く意味がわからないぜ。即興でやるとか、やっぱりぼっちちゃんやばいわ。地味に切れてる鶴まで描いてるのすごいな。酒がまさかの伏線だった。アルチューが役に立った。やはり酒、酒が全てを救う。うわ、フロア大熱狂。最初から内容濃すぎだろ。音と映像つくとめちゃくちゃ泣くわ。このくだり、ぼっちにそれは残酷すぎる。アドリブはきついっすよ。台本あっても無理だろ。ぼっちちゃん、やりやがった WWW。 変な方向に思い切りがいい。ぼっちはもう二度とヒロイを参考にするな。こいつら、やっぱりクズ同士の感性は一緒なんだな。うちのお姉ちゃんがすみません。妹が謝るの辛すぎるだろう。ぼっちよかったな。前有名人だぞ。既視感あるシーン、タイムループしてる。おっぱいがクッションになったから顔以外は大丈夫かな。ひたちゃんだったら骨折してたな。ひたちゃんほんとうまくなったよ。こっちだけじゃなくて、みんなが成長してるから泣けてくる。ひとりちゃん、名前呼び。アー時代はボキタなんじゃ。私、ひとりちゃんを支えていけるようになるね。今のプロポーズだったってこと。ひたちゃん何気に愛が重い。結婚してくれ、頼む。文化祭の後って切なくなるよね。学園祭でダイブを決め込むロックのやべえやつ。まあそういう評判になるよね。安心してぼっちちゃん、文化祭でみんなに下着を見せてしまったベーシストがいるから。高校中退を目標
標にするキララ主人公。文化祭ライブすらギャグ終わりなのがボザロらしくて最高。もう前半終わったのか。 CM がいつもと違う。 CM も最終回っぽい。破壊専用ギターとかあんのか。パパも変態だった。人間の地味編。ジミヘンドリックスの燃やすギターは火事になるからやめようね。キララ特有の男性キャラのっぺらぼうの法則のために繰り出される妹。パッパの顔を絶対に見せないというキララの固い意志を感じる。知ってるの。親にアカウントバレてた。虚言が親にバレる方がもっとやばい。親はどういう気持ちだったんだろう。広告収入で30万稼げる女子高生。ぼっちの YouTube 儲かってんな。その金を競馬に全部ぶち込ませろ。いや、30万のギター買おうよ。金が入ってまず、バイトやめよう。ってなるのいかにも後藤一人っぽい。仕事辞めるときに一番やる気出るやつ。金髪にはならないのか。お金あげまくったら最終的に髪の色が青色になりそう。知ってた。影キャは「やめます」の一言がなかなか言えない。最終回でもゴミ箱に入る主人公。この光景に安心感あるよな。そういえば誕生日おめでとうでしたな、おしかさん。誕生日はクリスマスイブだっけ。お前には聞いてない。ダークブラシ製品をたかるのはめちゃ高いからやめてあげて。余裕で30万円超える商品を友人にたかるな。サプライズ期待する店長かわいい。心は乙女か。お茶の水の石橋楽器だ。この作品現実の反映すごいよな。一発でどこかわかる。奇人すぎる。めっちゃヘドバンしてくる。背景すごいな。ほぼそのまんまで笑う。みんな気候に慣れすぎてスルーしてる。陽が珍しく正論言ってる。ドラムはスティックしかないからな。バンドもので毎回言われるやつ。今のなんだ。 www 虹夏が文字通り虹色に。ゲーミング虹夏。アニメだとタンクトップ追加されてて笑う。話しかけられると困るやつ。服屋の店員みたいだな。陰キャコロシかな。ヤマハのダイレクトマーケティング。ヤマハはそのままなんや。服は術人形と化したぼっちちゃん。相変わらず人間やめてる後藤一人。扱いがうますぎる。さっきの願い通り後藤を支えられてるじゃん。北ちゃん完全に珍獣使いになっているけん。店員さんは何も思わないのか。お下がりのレスポールのカスタムからパシフィカとか高校生らしくてすごくいい。パシフィカが店頭からなくなりそう。何でも見反応するな。そういうところだぞ山田。何でも金銭要求。このボーカルは転がる岩のぼっちカバー。最後のアジカンの曲持ってくるとかセンスやばすぎだろ。エンドロールだ。終わっちゃった。エンディング、音楽も映像もめっちゃ綺麗。今までを振り返るような ED 映像いいね。今日もバイトか。最後のセリフがそれ。締めの一言がバンドマンの悲哀が詰まってて最高にロック。ぼっち、ザ・ロック最高でした。ミキお願いします。何でもしますから。涙出てきた。いいアニメだったな。アニメではなく本当のロックバンドのライブを見てるような感覚だった。ライブで北ちゃんがチコイ勢増えたな。実際のバンドでもギターボーカルが一番人気になりやすいからね。ボトルネック奏法って、ああいう風にネックの部分を何かで押さえて弦が切れたのをカバーする専用の演奏法なの。もともとそういう奏法がある。ガラスや金属や陶器等の材質の筒状のものを指にはめて演奏するんやで。
別名スライド奏法って呼ばれてて、チューニングのズレがあってもごまかせるからとっさに応用した。見てわかるとは思うけどめちゃくちゃ難しい。ゴアの初ライブと比べたら北ちゃんの演奏がストロークとかも無駄なくなってて、細かいところで上達描写しててすごい。学校もある中半年で5曲仕上げるって、ぼっちちゃんの作詞力と亮の作曲編曲力すごい。2人とも学力犠牲にしてるんで、ぼっちに関しては進級できるか怪しい。星座になれたらおぼっちが作詞して北ちゃんに歌わせてると思うと、これ普通に北ちゃんへのラブソングだよな。体育館で公開告白とはぼっちやるじゃん。せいかさんはぼっちちゃんがバイト辞めようなんて考えてることを知ったら発狂しそう。発狂ってかなくんじゃないかな。見てわかるような発狂はしない。ただ自分を責めて家にこもる。あとすごい不機嫌になる。メンバーからはぼっちちゃん呼びだけど、クラスではダイブさんになりそう。ちなみにギターを買った高ぼっちちゃんは残り20万を一瞬で溶かして絶望に沈む。この本のシーンでぼっちが天才ではなく努力してきたことがわかるからいいよね。ぼっちちゃんが押し入れから外の世界へ、一人で投稿してても1話の時とは全然違うこと考えてるっていう成長がわかる言い終わり方だな。結構原作からカットされた話多いから、みんな原作を買おう。アニメ化発表から2年弱待ったから、2期やるなら同じくらいかかってもいいから良いものを作ってほしい。2期があったらマイニューギアしたりたい。が1話に来るのかダブリュー、さすがに順番変えるんじゃない。原作ではむしろここからが本番だからな。新キャラたくさん出てくるし、バンド活動も本格化するし、早く2期が見たい。今年はクローバーワークス制作のアニメには本当に楽しませてもらった。来年もよろしくお願いします。そしてボザロ2期を早く見せてくれ。